はい、杉谷です。本日も動画をご覧いただきありがとうございます。はい、本日は股関節の痛みでお悩みのあなたに向けて股関節痛の原因をお話ししていきたいと思います。ところでなんですが、股関節痛にあまり股関節っていうのは関係していないっていうのをご存知ですか？実はね、股関節痛の多くっていうのが日常生活の癖、例えば、歩き方とか、もしくは、足の指の柔らかさとかですね、そういったものが非常に関係していることが多いんですよね。もちろん股関節の骨の形成異常とか、そういった先天的な大病気をお持ちの方ももちろん中にはいらっしゃるんですが、多くの場合は日常生活の癖、歩き方とかですよね、そういったものが、関係していることが多いんです。ちょっとこちらのホワイトボードの絵で説明していきますね。歩き方なんですが、例えばガニ股歩きの方、こういった形でね、足が外へ向いて、広がった状態で歩く方ですね。右足と左足のこの間隔が広く開いた状態で歩く方ですよね。こういった方の歩き方を続けていると、どうしてもこっちの太ももの この外側の筋肉ばかりを使うようになって、内側の筋肉っていうのがあまり使わなくなっちゃうんですよね。ですので内と外の筋肉のバランスっていうのがすごくバランスが悪い状態に崩れちゃうんですよ。そうなってくると足自体がどんどん外へ向いてねじれてくるんですよね。ぎゅーっと外へ向いてねじれてくるので、より、ガニ股に加速がかかった悪い状態に、導かれてしまうんですね。そうなってくるとこの足の骨と股関節のこの受け皿になっているんですよね。こうなって関節ができてるんですが、ここの部分も一緒にぎゅーっとねじられてくるので、骨盤自体もこう開きやすくなってきますし、その周辺についている筋肉っていうのも一緒にねじれてしまうことになるんですよね。ですので股関節の痛み、股関節周辺の筋肉の痛み、そういったものっていうのがどんどん出やすい環境になっていってしまうんですよね。ですので意識的にそういったガニ股歩きを修正していくことで、股関節痛っていうのは割と簡単に修正することができるんですよね。もちろん整体とかストレッチとかそういったところで治療されるっていうのも大事なことではあるんですけど、治療してもまたすぐに出ることってないですか？多分多いと思うんですよ。それなんで出るかっていうと歩き方やったりするんですよね。ですのでよく言われるモデルさん歩き、道路の白線の上を、歩くようなイメージですよね。この左右の足をこういうふうに一本の線の上を歩くようなイメージですよね。こういった歩き方をするとこの内側の筋肉っていうのをすごく使えるようになってくるんですよね。ですのでここの内側の筋肉と外側の筋肉のバランスが良くなってくるので、股関節にかかる負担っていうのがどんどん減らすことができるんですよね。そうすることで整体とかストレッチで治療してもらった効果っていうのをどんどんこう長くすることができるので、今までこう慢性的にね股関節痛がなかなか治らなかった方、そういった方は一回ちょっとね歩き方とか足首の柔らかさとか足の指が柔らかいか硬いか、そういったところっていうのをちょっと一回ね観察してもらうといいのかなと思います。あとはね例えばなんですけど、片足立ちで一回ちょっと立ってみてください。片足立ちで立つと片足立ちで体重を支えている側のお尻を一回ちょっとね触ってもらうと分かりやすいと思います。すごく力入ってると思います。でその状態で片足立ちの状態で左右の足を真ん中に寄せるようなイメージで立ってみてください。そうすると今まで力入っていたお尻の部分の筋肉、この外側の筋肉ですよね、こういったところっていうのも力がだんだん抜けやすくなってくるんですよね。ですので左右の足っていうのはやっぱりこの間隔を狭めてある状態を作るだけで、股関節周り、お尻のあたりの筋肉ですよね、そういったところの負担っていうのをぐっと減らすことができるんで、一回ちょっとねそれを試してみてください。
はい、では補足入れたいと思います。ガニ股歩きになってくると左右の足っていうのを広げた状態で歩くんですよね。こういう感じですよね。でこういう感じに歩くと片足立ちになる瞬間があると思います。こう足をこう出すと瞬間ですよね。この瞬間に片足立ちになるのでこの状態で一回ちょっと立ってもらえると分かりやすいと思います。この状態で立ってお尻を触ってもらうと結構力入ってるはずなんですね。でまっすぐの綺麗な状態で歩き方ですよね。一本の白線の上を歩くようなイメージで歩き方、そうなるとこの開いた足っていうのをこういう形に置くんですよね。ですので今開いた状態で片足立ちになってる形からこういうふうに真ん中に寄せてもらうとここの今まで硬かったお尻の部分っていうのが急に力が抜けて柔らかくなってるはずなんですね。ですのでこれが歩いている最中にガニ股歩きになるとずっとこういうふうに片足立ちになった瞬間にここに力が入り続けるので股関節にすごく負担がかかりやすくなるんですよね。でモデルさん歩きみたいにこの一本の線の上を歩くようなイメージで左右の足をこう寄せて歩くとこの片足立ちになった瞬間っていうのもここの股関節に負担がすごくかかりにくいので自動的に股関節痛っていうのは起こりにくい環境を作ることができるんですよね。ですのでこういった歩き方を続けることで今までこう慢性の股関節痛でお悩みのあなたも股関節痛が出ない生活っていうのを、取り戻せることができますのでぜひこういった歩き方っていうのを一度注目されるといいのかなと思います。はい、では本日はこれで動画を終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。